お疲れ様で。さて、行くか。遅れるとまた問い合わされそうだ。美人の危機に颯爽登場、惚れてもいいぜ。さっさと戦いに加わる。Thank you.
今日も生き延びたぜ。何の用だ。見捨てる思い出。力を貸すとしよう。いらっしゃ。力が湧き何なよ。うじゃら。何か用か。富岳の探していた奴はもともと宝月と言っただが、奴が羽根つき誰にでも過去がある。それを受け止めの時には少し喋りすぎた。千里のみ千里
か？なんか、てめえ。ち、いや、大したことじゃねえ。どこにでも、里が鬼に攻め、そんで、間抜けが一人だけ生き残っちまった。そんだけの、俺が追ってる鬼ってのは、そん時、な、鬼に食われた仲間の、それが、大したことじゃねえっつったろ！しんみりしてんじゃねえ！昔話はしまいだ。さっさと任務に戻りな。何の用だ？
とと行きやがるってな。勝ったのか。まったくデタラメなやつばかりだ。皆様、よくご無事で。よく踏みとどまった。フガク、お前の活躍は聞いている。俺の手柄じゃねえ。だろ？よく言うぜ。まったく、命知らずだな、あんたらは。ほっとけ。お頭、喜んでばかりもいられません。やはり吉歌に見てもらう人。吉歌様の戦利。ああ、倒。はい。よし。吉歌様を。神垣の巫女のご登場か。君、本当。安心しろ。誰がお子様よ。まあいい。お頭。わざわざすまんな。お前に呼んで。ここしばらく俺たちを鬼の残留思念やってみま。シナドの風の明日の右り夕べの払えたまい。かすかな命令束縛その思念の先にそこに。十分だ。負担をかけてすまん。いいえ、おけ。何度見ても大した力だ。やはり頭でございますか。ああ、どこかに鬼の指揮官そいつを見つけ出し。だが次なる戦いに俺からは以上だ。何のようだ。
いらっしゃい。毎度。お疲れ様。